はいどうも、白狐の教育系 YouTuber、おやじこと、おやじです。定期試験が返ってきて、なんか失敗しちゃったなという皆さん、本当にですね、テスト勉強をしてたのに点数が取れないって、結構ショックじゃないですか。で、例えば70点、80点いたかな、90点いたかなと思ったのに返ってきたやつがそこから10点や20点低いっていうことって、まあ結構あるんですけど、そういう場合はですね、何かやり方が間違ってる場合があるんですよ。で、正しいやり方をすればですね、テストの点数は上がるんです。間違ったやり方をするから上がらないんですね。で、これはでも私がですね、いつぐらい？何年ぐらいだろう。15年ぐらいずーっと、もっと前か、もっと前だな。20年ぐらい前からずーっとですね、自分の生徒に言い続けていることなので、まあそれをちょっと今風に、アレンジしているところも最近はありますけども、それをですね、ちょっと伝えます。定期試験、もちろん模試にも使えるけど、定期試験の基本的な勉強方法っていうのを12個お伝えするので、ちょっとバーって言うのでね、短い時間にまとめるんで、ぜひ聞いてみてください。はい、じゃあ早速行きましょう。まず1個目です。まずは前回の自分の答案っていうのを分析してですね、なんか同じ間違いっていうのをしないように意識してください。1個目は同じ間違いをしないように意識してください。で、当日の失敗ってあるじゃないですか。計算ミスをしちゃったとか、マークミスをしちゃったとか、そういったものもあるんですけど、練習段階のミスっていうのも本当に次は同じことのないようにしようというのを気をつけてください。例えば、一回ね、勉強した時に問題集で解いた問題がそのまんま出てきた。まんま出てきたのに解けなかった。ね、これめちゃめちゃもったいないじゃないですか。そういうことがあったのかなかったのか。まずね、作戦を立てる前には分析をしなきゃいけないんですよ。分析をして、ここがダメだな。って分かった上で作戦を立てるんです。お医者さんと一緒です。診療をしますよね。診療しますよね。ここが悪いんだなというふうにちゃんと調べてから、じゃあこういうふうに直そうという作戦を立てるわけですよね。これをですね、しっかり、まずやってください。自分でできないようだったら先生と一緒にやりましょう。学校の先生、塾の先生、それからお父さんお母さんもし見てくれるようだったら、ね、保護者の方に見てもらうのもありだと思います。はい、兄弟でもいいです。とにかく自分でできないなら人と一緒にやりましょう。次、じゃあ二つ目いきます。二つ目。今の時代は映像授業っていうのを活用できないと結構弱いです。結構弱い。で、映像授業をですね、ノートに書きながら見てください。ちゃんとノートに書きながら見ること。いいですか？で、三つ目です。三つ目。で、その映像授業を見た上でですね、問題集を解いてください。見ただけじゃすぐ忘れます。見ただけじゃすぐ忘れる。テレビとかでも、ね、世界一受けたい授業とか日本一受けたい授業とかっていうような番組ありますけど、60分の番組見てみてどれだけ覚えてるかっていったらほとんど覚えてないんですよね。だからちゃんと見たら問題集を解くことです。いいですか？解くこと。はい、じゃあ次4つ目いきますよ。4つ目は、あの、学校で配られてるワークとか自分で買った問題集とかいろいろあると思うんですけど、習ったらすぐに終わらせてください。習ったらすぐに終わらせる。まず終わらせる。で、よくね、高校生はあんまないかもしれないけども、中学校とかだと、試験の前とか後とかに、試験範囲のところの学校で配られた問題集、ワークをですね、提出しなさいっていうところあると思うんですけども、あのですね、これはですね、試験前に貯めてやらないでください。習ったらすぐに終わらせる。もうその日に終わらせるぐらいの感覚で終わらせてください。なぜかっていうと、人間の脳みそっていうのは、次の日には 70% 忘れてるんですよ。今日100個覚えたら次の日は30個ぐらいしか覚えてないんですね。だからそんなのがね、続いていったらね、たくさんどんどんやってるのに、どんどん忘れていってる状態。で、それをまとめて試験前にやろうとしたら、ものすごい覚えてない状態で、問題集を解かなきゃいけないので、時間もかかりますから、とにかくすぐに問題集は終わらせてください。記憶は消える前に濃くするんです。じゃあ次、5つ目いきます。5つ目はですね、なんかさ、用語とかさ、文法とか出てくるじゃないですか。ね、数学の、公式もそうだし、英語の文法もそう、国語の文法ありますよね。社会や理科にも用語とかってありますよね。それは、何も見ずに説明できるようにしてください。何も見ずに説明ができる。問題集が解けるじゃないんです。何も見ないで説明できるようにしてほしいんですよ、まず。問題集っていうのは、まあ、前後に文章があったりとか、まあ、こっち側に、解説があって、こっちに問題があってって言って、ヒントをチラ見しながら問題って解けるんですね。で、それだと、ダメです。ぶっちゃけダメです。例えば、英語なんでもいいですよ。
形容詞について説明してください。今何も見ないで説明できますか？副詞でもいいです。副詞説明できますか？ね、これをですね、ちゃんと説明できるようにしてください。はい、次、6個目、あってるよね。1、2、3、4、5、6、 OK だよね、6個目。特に今ちょっと英語の形容詞とか副詞って言いましたけども、英語はですね、教科書の本文、日本語訳を見て英語が書けるようにしておいてください。日本語訳を見て英語が書けるように、まあ、英語の先生だと本当にもう本文英語で丸暗記して、それをそのままバーって書かせるような試験を作る先生も中にはいます。もちろんその勉強方法もいいと思います。ただ日本語の訳を見て教科書のまんま英文が書ける、これはですね、基礎です。基礎、いいですか？教科書の本文を試験で出さないような学校もあります。当然あります。それは分かってますけども、基礎としては本文の日本語を見て、日本語書いてない場合がほとんどですよね、学校の先生から教えてもらったりとか、テキストに書いた日本語訳を見て英語を書けるようにしてください。はい、次、こっからも結構大事ですよ。もうちょっとなんで頑張ってね。7個目、できなかった問題のやり直し、まあ、試験前の勉強期間の時にね、勉強してる、その時にですね、できなかった問題のやり直しはすぐにしてください。ね、例えば2時間の勉強が今日はできるなと思って、2時間問題解きっぱなしで、次の日に、丸付けをしてやり直しをしてってすると、次の日にはさっき言った通り 70% の記憶は消えてるので、またどんな風に解いたかなっていうあやふやな状態でやり直しをしなきゃいけないんですよ。だから、まず丸付けっていうのはすぐにする。2時間勉強できるんだったら、まず解く時間は30分ぐらいです。30分ぐらい解いて、で、その後に丸付けをして、で、その後に、やりきなかったものやり直しをする時間を残しとかなきゃいけないので、2時間勉強できるのは、解く時間は最初の30分。これぐらいにしといてくださいね。はい、じゃあ次いきます。8個目。できなかった問題のやり直しはすぐにするんですけど、8個目は、日を空けてもできるかどうか確認してください。3日経った、1週間経った、できなかった問題、本当にできるようになっているのかな、これを確認を必ずしてください。はい、じゃあ9個目いきます。9個目は、同じ問題っていうのは、何回も繰り返して解いてると、答え覚えちゃいますよね。で、もう下手するとね、特に今、社会とか国語とかっていう文系の科目っていうのは、もう問題を見ないでも答えは書けちゃうみたいなことあるんですよ。何回もやってると。はい、子供たち、の記憶っていうのは、もうすごくすぐに入ってくるようになってるので、問題を読まないでも答えが書けちゃうような状態、そんな練習しても全く意味ないんで、違う問題集で解いてください。同じ学校の教科書に沿った問題集っていうのでも何種類もありますね。それをですね、何種類かやってください。いいですか？はい、次はですね、10個目です。新しくどんどん単元進んできますよね。ブワーって進んでるわけですよ。ね、バーってずっと学校の先生もバーって進んでいって、じゃあここまで試験範囲ね、ここまで試験範囲ねって、ここら辺試験前やってるじゃないですか。でも、何ヶ月か前にやったここの試験範囲ですよね。ここの記憶っていうのを留めておかないと、試験、ね、直前に試験範囲が終わったりするので、常にここら辺の数ヶ月前にやったここら辺の復習っていうのを常にやるようにしてください。効率がいいのは、例えば、レッスン1のまとめとかね、全部のページやってたらもちろん大変だから、それはできないかもしれないけども、レッスン1のまとめとか。で、そうだな、なんとか時代のまとめとか。そういう風に、まとめてあるページがあるので、それをやりましょう。はい。で、学校に提出するものは、書き込まなきゃいけない場合とかもありますけども、何回も繰り返しできるような、問題集っていうのは、買っておいて、ノートにやった方がいいですよ。問題集に直接書き込むっていうのはね、提出するやつはしょうがないけども、練習用のものは後からまたできるように、きれいに取っておいて、ノートにやる。これがいいかなと思います。はい。で、ノートをきれいに整理する力っていうのは、めちゃめちゃ大事なんです。めちゃめちゃ大事。ワークの中に書き込んでると、自分できれいに整理するようなことないじゃないですか。日付を書いたり、単元を書いたり、ページを書いたり、そういうことを整理する力っていうのはめちゃめちゃ大事なので、ちょっと余談ですけど、ちゃんとノートに解けるようにしましょう。はい、次いきます。11個目です。11個目。
ですね、この勉強期間ってありますよね。勉強期間にできなかった、例えばまとめページの問題の割合とか、点数とかありますよね。そういったのをちゃんと把握してください。ここのページ半分ぐらいしかできなかったな。だけど試験前には、90% はできるようにしたよとかね。そういうふうに数字でちゃんと把握していることが大事です。なんとなくできなかったページをなんとなくできるようにした。なんとなくじゃね、目標点っていうのはね、なかなか取れたかったりするんですよ。だから 50% 半分しか分かんなかった、50点しか取れなかったところを90点は取れるようにしていったよとかね、それがいろんな教科あるわけじゃないですか。それをちゃんと把握していきましょう。で、ラストです。学校の先生の授業っていうのはヒントがめちゃめちゃたくさんあります。学校の先生が出すよ、やっときなと示したところ、言ったところっていうのは必ずやるようにしてください。学校の先生、元学校の先生ですよ、私は。学校の先生の立場から言うと、ね、ちゃんとプライド持ってやってるんですよ。ここが大事だなと思ってやってる。それを言葉にして授業中に伝えてるわけなんでね。それをちゃんとノートに書いておくとか、メモしておくとかして、で、やってください。で、学校の先生の立場から言うと、そんなに早く試験問題は作りません。試験問題は作らない。テストのね、本当にね、直前、いろんな学級のペースを考慮して、じゃあここまでねって言ったところでテストを作るわけですよ。そうするとね、まあテストね、まあ一日あれば、一日、本当に一日集中すれば大体終わります。大体終わります。そのぐらいの、まあ、速さで作れたりするので、そんなに前から出すよ、やっときなって言ったところが、なかなか言えないっていうのがあるんですよね。どこが出るかが、ちょっと先生としても、全部の教室のペースっていうのを把握しなきゃいけないから分かんないっていうのがあるので、こんなこと言われません。まあここやっといたらいいことあるかもね、なんてことを言われたりすること、あると思うんですけども、そういったところもチェックをしておきましょう。本来は出したいけれども各教室のペースを揃えなきゃいけないから、だから出したいけど出せるかな、どうかなみたいな、そういうところ、そういうところを、なんとなく先生もね言ってくれたりするときがあるので、そこをちゃんとやっておいてください。はい、じゃあ12個、ここにバンって書きますよ。12個バン、はい、これです。これね、ぜひチェックしてみてください。私がもう20年ぐらいずっと言ってる、ことがほとんどです。ちょっと映像授業のところはここ数年で加えたものなんですけども、これずっと言ってるやつね。せっかくこのチャンネル、出会っているので、これをちゃんとやってください。で、できないやつにチェックしておいてできるようにしましょう。いいですか。はい、というわけで、また次回の動画でね、お会いできればいいと思いますので、その時には、いい点数取れたなんていうね、報告コメント欄にもらえたら嬉しいと思います。はい。というわけで、また次回の動画でお会いしましょう。白月音の教育系 YouTuber、OYJ こと、おやじでした。せーの、TV コンティニュー!バイバーイ!